ではですね、今回の事業の趣旨というところで、まず大和町役場の長崎課長の方からご挨拶をよろしくお願いします。皆さんこんにちは。本日はお休みのところ、チャレンジ応援大和ラボ第2回集会にお集まりいただきましてありがとうございます。このチャレンジ応援大和ラボは大和町が行っております人材育成事業の一つとなっております。これまでは皆さんご存知の通り、職能観光塾ですとか大和経営塾という形でですね、課題解決型で割と座学でですね、いろんな勉強をして、また多様な人材をですね育成してきましたところですが、今年度新しい形にしまして、大和町の地域素材地域資源をですね生かしてワクワクしたチャレンジをしたいという大人の皆さんを応援するラボとして、新たにスタートいたしました。で、今回は今年度はちょっと新しい事業だったこともあり、スタート時期がですねちょっと募集開始が10月と遅れてしまいましたが、10月に23個のですねプロジェクトの応募がございまして、その中から大和町らしさですとか実現可能性とか、持続可能な大和町づくりに寄与するようなさまざまなプロジェクトという視点からですね、厳正に選考させていただきまして、10個のプロジェクトが今動き出しております。で、1回目の集会は11月に行いまして、その10人のプロジェクトオーナーの皆さんをですねご紹介したんですが、本日はその2回目ということで、11月以降約4ヶ月間のそれぞれのプロジェクトの歩みですとか、今後の発展に向けた意気込みですとか、そういったものをですね皆さんに共有していただいて、オーナーの方々のですねワクワクを共有して本日はお帰りいただきたいなと思っております。長丁場になりますけども、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ではですね、今長崎課長からもあったんですが、大和ラボ何ぞやというところですね、ちょっとだけ説明をさせていただきます。はい、今お話しあった通り、職能観光塾大和経営塾として今大和ラボという形に変わっていますと、特徴としては座学よりも実践ですね、はい、やるのが特徴ですね。で、狙いとしてはですね、イメージこんな感じです。現状がここにあって、なんとなくこの辺にこうなったらいいなっていう、地域のビジョンであったりとか、自分自身のことであったりとか、皆さんあると思うんですけど、そこに対して生き方ってこういろいろ選択肢があると思うんですよね。で、選択肢はいろいろあるってことと、もう一つ大事なことは、何をやるにしても全ては小さく始まるっていうところかなと思います。はい。最初は趣味とかボランティア、いやところ始まって、それが個人事業になっていって組織化していくということで、いろんな取り組みって大きくなっていくと思うんですが、大和ラボ今回のこれに対してどの辺かっていうと、このですね最初の立ち上げからこう助走していくところをのサポートしたいなと思っております。はい、今回オーナー10名の方の選択されて皆さんプロジェクトをやってもらってるんですけど、皆さんのこの辺りのですね、スタートアップを支援することによって、結果的に大和町の未来にもつながっていくというところが、今回の大和ラボの意図としてあります。はい。で、じゃあ具体的にどうやって実現するかというとですね、今年度はプロジェクトオーナー10枠、プロジェクト10枠作って、応募が23個あって、倍率 2.3 倍で10名が選択されております。はい。で、この皆さんに対して、若干の支援金を出したりとか、はい、あとは僕らの個別のですね、の相談メンタリングとか、いろいろさせてもらって、サポートをしてますということですね。で、ただオーナーさんだけだと、やっぱり、なかなか難しいところがあるので、ラボサポーターっていうもう一つ枠を作っております。こちら何するかというとですね、皆さんいろんな関わり方ができるかと思うんですけど、それぞれのオーナーさんを、緩やかにサポートしてもらうと。いうことですね。で、サポーターで居続けてもらってもいいですし、一回サポーターに慣れてもらってから、じゃあ来年度はプロジェクトオーナーに挑戦してみようかなっていうのもありになっております。はい。
主にですね、こんな感じで仕組みとしては作っております。はい、で、ですね、僕の話は正直どうでもいいのですね、今日のメインのオーナーの皆さんご紹介したらと思います。プロジェクトオーナーの皆さん、こちらに一回並んでもらってもよろしいですか？よろしくお願いします。はい、まずお一人目ですね、天野真也さんになります。交差町在住なんですけど、大和ラボをきっかけに、もともと大和町通われてたんですけど、大和ラボをきっかけに、より関わりたいということで応募されています。よろしくお願いします。お願いします。はい、こんにちは、天野と申します。ここに来られた時に1階で不思議な声に誘導されたりしたかもしれませんが、それの犯人でございます。で、今回、センサーを使っていろいろやったので、その発表させていただきます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続いてですね、はい、は井上さんになります。井上さんはもう見た通りですね、見込まれ神楽ということで、継承のプロジェクトを今回発表されます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は見込まれ浦安の前を発表させていただきます。継承指導者として、頑張ります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続きましてですね、はい、続きまして上村真子さんになります。上村さんですね、もともと地域おこし協力隊きっかけで大和町に移住をされて、今ジビエ関係のことをされているということで、今日もよろしくお願いします。上村真子です。よろしくお願いします。今日は2時半ぐらいからお肉をあちらで焼くので、ぜひ食べに来てください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。明日のブースで試食されるということだったので、ぜひ立ち寄りください。はい、続きましてですね、里山とというプロジェクトになります。牛島さん、よろしくお願いします。こんにちは、牛島と申します。自分はここに書いてある通り、甲子の方に住んでるんですけど、ちょっと昔からですね、大和町にいろいろご縁があって、今現在農業、林業、観光業を楽しもうというイベントをいろいろやってます。一番力を入れてやってるのは滝巡りをですね、やりながらちょっとやってるんで、あちらの方でいろいろお話を、してもらえたらと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続いてですね、はい、次は所浦義理子さんになります。主に油絵をされている画家、デザインアーティストの方になります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。所浦と申します。今回は上村さんと一緒にちびりのボトルのデザインをしたりですとか、あとあっちにある布に大和町の野菜を使って、プリントしたりとか、いろいろしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続きまして、大和町の歌を作るということで、塚本美希さん、よろしくお願いします。はい、皆様こんにちは、塚本美希です。よろしくお願いいたします。この度私は福岡市から参りました。昨年この大和町のご縁がございまして、この日本でも本当に最高にこの素晴らしいこの自然の宝っていうものに引きつけられました。そしてこの町にぜひ歌おうということで、私は文化を、これからの未来にって思いながら、今回は、最後に、大和町未来×ふるさとを、ご披露させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、続いてですね、日本一地球と体に優しいアリサさんということで、藤川里奈さん、よろしくお願いします。はい、藤川里奈です。よろしくお願いします。大和ラボのおかげで、地球と体に優しいアリサさんをオープンさせることになりました。今日はそちら のブースでアイスの試食もご用意してますので、ぜひ皆さん食べに来てください。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続きまして、大和町マーケットということで、ライアンさん、よろしくお願いします。はい、ライアンです。よろしくお願いします。多分2年前ぐらい大和町に来て、大和町はとても素敵場所でしょうかね。なんかそれで大好きになって、どうやっていろんな人はちょっとビジネスオーナーとかなんかいろんな人をちょっと
情報をなんか文化をちょっと教えることができれば、そういうチャンスはあげたかったから、大和町マーケット、大和マーケットを作っています。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、続いてですね、クライミングで地域活性化ということで、山本さんよろしくお願いします。大和町と岩が大好きな山本です。よろしくお願いします。私はクライミング道具も一式揃えてきましたので、ご興味がある方はブースまでお越しください。また明日も今開拓している菅集落で開拓しますので、今日泊まって開拓しますので、ぜひ興味がある方は明日菅集落でお待ちしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。あとですね、後ほどいらっしゃるんですけど、吉山さんということですね、大和町でハーブを作って、それによって商品化をするということで、もう1名いらっしゃっています。ということでですね、今日は、この合計10名の皆さんのプレゼント、ブース展示と、それからパネルディスカッションですね、はい、それぞれ発表していただくことになります。どうぞよろしくお願いします。はい、皆様、先ほどご紹介賜りました九州地域関連系推進機構という会社 の, 代表しております田塚と申します。今日はですね、タイトルにあります地方創生の流行が終わった今が旬ということで、いつの間にか地方創生というのがデジタル田園都市みたいな言葉に変わりですね、あれどうなったんだろうというふうに思ってらっしゃる方もいたりいなかったりするかもしれませんけれども、今が旬ということで、少しお話ができればなというふうに思います。はい、ですね、先ほどご紹介いただきました移住ドラフト会議というプロ野球のドラフト会議のように移住者を受け入れたい地域を球団として移住来てほしい移住者を指名すると、そういった壮大なコントをやっておるんですけれども、もともとはですね、宮崎県の日南市というところに18年、9年ぐらい住んでおりまして、今も住んでまして、でそこで主にその商店街の再生であるとか、企業の誘致とか、なんかそういったことを市役所の中でやってきた元民間人ですと。で最近はですね、市長が変わりまして、前の市長と仲が良かった。よくてですね、私がですね、はい、なのでそういうやつはクビだということで追い出されてしまいまして、今はそうそうと会社をやっているという感じでございます。で宮崎の日南というところ名前はひょっとしたら聞いたことがあるという方もいらっしゃるかもしれませんけれども、昔は非常に栄えておりましたが、それから40年50年経ってくると、右下のようになってくる。で左上の、栄えていたのが1960年、70年ぐらいで、そこから40年ぐらい経って2000年、2010年ぐらいにはもうこうなっていたと。でこれをなんとかしようということで始まったのがこの油津商店街 の, 再生プロジェクトでございました。で何をやったかというと、こうやってこうもうテナント募集って書いてますけども、ちょっとねかなり廃墟みたいになってますけれども、なんかこういうところにカフェをこういう形ですね、入れて、再生をしたりとか、もともと着物屋さんだったところを今度は豆腐の、飲食店に変えてみたりとか、何もなかった空き地にコンテナありますよね、はい、船で積んでくるコンテナ、あれを置いてそこでお店を始めれるようにしたりとか、大きいマルショクというスーパーが撤退してから18年ぐらい経ってたんですけれども、それをこんなガラス張りにしてちょっとおしゃれな感じで食堂を作ってみたり、食堂って居酒屋ですね、はい、屋台村みたいなものを作ってみたりとか、ゲストハウスですね、はい、を作って若者が交流、全国の若者が交流できるような場所にしてみたり、こういった空き家を、これは IT 企業のオフィスですね、はい、でこういった地元の若者が働けるような場所を作ったりとか、こういった取り組みを、ずっとやってきたと。でそうすると若い人たちがどんどん商店街に働きに来るようになりましたので、そこにこれは幼稚園なんですけれども、幼稚園に、ここで子どもを預けてそのまま、商店街の IT 企業で働くと、そういった働き方ができてくると。で 一時預かり の, 施設ですね、でこういったものがどんどんこう商店街の中にできてきたという感じでございましたと。はい、
でね、早かったらもう、あの本当、あの宮崎県内、いろんなところからこうあのお父さん、お母さんたちが集まってきてくれるということですね。はい。で、その結果ですね、あの5年間で170名 の, あの雇用が生まれました。で、働いている人たちの、まあ、6割が女性で、まあまあ、もちろん地元ですね。で、若い人たちがもうほぼ占めていると。で、その結果、ずっとこうあの人口は若い人たちがどんどん出続けてたんですね。高校卒業するとすぐにこう大学とか専門学校就職で外に出てたんですけれども、まあ、企業、IT 企業がどんどん入ってくることによって、それがだいぶ止まると、バーッと出ていくのが、それがこう止まってくるということになりましたと。でそういったことをですね、あの、まあ、当時の安倍首相があの評価をしていただいて、まあ、地方創生 の, あの成功事例だというふうにあのおっしゃっていただいたりとか、あの地方創生大臣っていう大臣がいましてですね、あのこれコロコロ変わるんですけれども、あのコロコロ変わるたんびにあの日南視察にお越しいただいて、お話をいろいろさせていただいて、意見交換をさせていただいていたというような形でございましたと。はい、でここまでいくとですね、おお、なんかすごいなと。いうふうに多分皆さん思っていただいたと思うんですね。はい、でもですね、いろいろ怒られるんです。はい、もう地元の人からはですね、もう夜楽しくあのスナックで飲んでたらですね、横に座ったおじちゃんにですね、お前たちかなとか、お前はあれがあるとかって、そこから2時間説教始まるとかですね、はい、まあ、そんなことがいろいろありましたと。はい、で、これなんで怒られるかですよね。はい、これだけ、まあ、いろんなお店をオープンさせたりとか、企業を呼んできて若い人たちが働けるようになったとか、でも怒られるわけですね。はい、じゃあ例えば何に怒られたかというのを一つ一つご紹介をしていきます。はじめカフェを作りました。はい、するとですね、年配者も行けるお店を作りなさいというふうに怒られるわけですね。あのご写真に写っている通り、高校生とか、まあ、20代30代ぐらいまでですか、20代ぐらいがやっぱ中心で若い人たちが多いと。そうすると俺たちの行けるお店を作れというふうにスナックで怒られると。はい、で今度あの飲食店をこの右側あの、まあ、屋台村というかですね、あの少し、まあ、小さめなお店がいっぱい入っているスペースなんですけれども、これ飲食店ですと。でここはですね、あの本当にもう街のいろんな方が、若い人たちから、元主人の方まで老若男女、はい、あの入ってくれるんですけれども、これでもまた怒られるんですね。はい、これ何を怒られたかと申しますと、地元の飲食店組合の方々から俺たちのライバルを増やすなということですね。まあ、確かにそうですよね。やっぱりあのここに来てくれるお客さん、ほとんどやっぱ日南の方なんです。なので、今まで自分たちのお店に来てた人たちが取られてしまったということで、怒られるということでございますね。はい、じゃ あ, あの、地元の人のお客さんを取っちゃうと怒られるんだったら、外の人がお客さんの商売をやればいいんじゃないかということで、宿屋ですね、あの宿泊施設をやったと。でこうすると、まあ、基本外の人たちが来てくれるので怒られないだろうというふうに思って自信満々にオープンしたんですけれども、はい、知らない人が商店街を歩いてて怖いということなんですね。はい、まあ、今まではあまり人、そもそも人も歩いてないですし、まあ、歩いてても地元の人たちなんで、顔見知りだったわけですけど、知らない人が歩いてるのが怖いということですと。はい、で今度は IT 企業ですね。はい、でこれもあの地元の若いあの人たちがどんどん働けるようになって、 U ターンでも帰ってきてくれるようになったりしてたんですね。でさすがにこれは怒られないだろうというふうに思ってたらですね、あの地元の企業さんからうちの社員が取られたということで、まあ、ここで働いている人たち170人ぐらいいるんですけれども、まあ、半分ぐらいはやっぱ地元で今まで働いてた人たちが転職しちゃってるんですね。でそうなると地元の企業の社長さんから商工会議所とかを通してですね、やめろというふうに言われるということでございますと。はい、いやどうしようかなというふうに思ってですね、今度はあの油津駅という駅が近くにありまして、あの広島カープが毎年キャンプに来てくれるんですね。はい、で、まあ、せっかく地元でキャンプしてくれているので、あのカープ駅にしようということで、こうすると、まあ、地元の人はやっぱカープファンが多いので、まあ、これは大丈夫だろうと思ったらですね、カープファンじゃない人の気持ちを考えたのかということで怒られる。まあ確かに、まあね、もしカープが嫌いな人がいたら、まあ、毎日これでね、あの電車に乗る気分は確かに考えてなかったなということをちょっと反省をしたと。でも懲りずにですね、ライオンズ、西武ライオンズもキャンプをしてくれてるんですね。
で、こちらもこういったはい、なんていうんですかね、風情の漂う駅舎だったんですけれども、これを右のライオン税金にしたと。はい、するとですね、実はこれ絶賛されたんですね。あら、なんかカープの時は怒られたのにライオンズは怒られなかったな。でもなんでかなというと、このプロジェクトを指導したのが高校生だったんですね。地元の高校生がクラウドファンディングっていうインターネットで寄付を全国から集めて、まあ、主に全国のライオンズファンがこう応援を、お金的にも応援をしてくれたお金でこう駅をライオンズの駅に変えたと。はい、で保育園ですね、保育園、はい、これも何か怒られるのかなと思ってたら、これはもっと絶賛されるんですね。はい、で、なんかここまでで、なんか分かってきたのは、子供たちがやると怒られないんだなということが少しずつ分かってくるわけですね。はい、まあ、多分カープの時もライオンズの時も、なんかこう、なんか言いたい方はいかもいたと思うんですけれども、ただ、頑張ってる高校生に対して、なんか文句言うってすごく言いづらいじゃないですか。なんか僕とかだとすごい言いやすいんですけれども、高校生に言いづらいと。こういうのは結構ポイントだなということで、味を占めたということでございます。で、まあ、何をやっても怒られるんだなと。なんか、やっぱそれは一つ理解を学んだことなんですけれども、大事なこと、もっとこう、視野を広く見ていくと、これまで歴史に、人類の歴史何千年の中で、繁栄した国がその後こう没落していくっていうことがよくありますよね。でこれなんでこういうことが起こってくるのかというのを、まあ、研究した論文があるんですけれども、結論は変われない国は衰退していきますよということなんです。はい、で、まあ、ダーウィンとかリチャード・フロイダーさんっていう、まあ、こういった人たちも都市論の研究とか生物の進化の研究をやってた方々ですけれども、まあ、彼らも変われない町とか変われない種はどんどん衰退をしていくということを言っています。でこの下のリチャード・フロリダさんというトロント大学の先生なんですけれども、まあ、アメリカいろんな都市がありますよね。でいろんな都市があって、ただ衰退していっている町とそうじゃない町がある。でこれを分けるのは何なのかというのを研究した先生なんです。で結果ですね、変化に対応し続けられるかどうかということが分かってきたと。なんか電車が通ってるか空港が近いか大きい港があるかとかそういうことはほぼ関係なかったんですね。変わっていく社会環境に町として変化できたかと。例えばデトロイトという町がありますけれども、まあ、あれはもう本当自動車産業ですごく大きくなった町ですね。でその後日本車がどんどんこう世界を席巻した時にデトロイトはそこに対応できなかったと。で結果今ものすごい勢いで衰退していると。で一方例えばシアトルという町がありますよね。でシアトルという町はまさに一回その流れで一回こう衰退をした仕掛けたんですけれども、そこからまた新しい動きが地域の中から生まれてきて今全くまた新しい形に変わっているということなんです。でこれアメリカの研究だからアメリカの都市に当てはまるのかと思って、この前日本のある研究機関が日本の都市だったらどうなのかということを研究したんですけれども、結果一緒だったんですね。ほぼ一緒でした。なのでそう一緒なんですよ。でこの結果変わり続けることができるかどうかは何に影響するかというと、地域の寛容性っていう何か新しいことが生まれたときに自分が理解できないとやっぱ怖いじゃないですか。で自分が理解できないものが生まれるというその怖いときに、いやでもなんか面白いかもしれないと思って興味を持っているか、いやでもそれもダメだ拒絶ってやってしまうかどうかでその待ちが決まるということなんですね。でこれは日本の研究でも日本の都市の研究でもほぼ同じことが言われたと。でこの寛容性をじゃあどうしたら向上させられるかというのもまた研究がありまして、これはもうこの外部との交流の多さなんですね。これが多い町、外と交流がたくさんあるような町は、まあ、結果的にいろんな情報が入ってくるし、今までいなかった人たちが入ってきて交流が生まれるわけですね。でそうすると自分たちが変化しやすいと。自分たちが変化したいわけではないんですけど、結果的にいろんな情報が入ってくることによって変化せざるを得ない、変化してしまう町になっていくわけですね。でこれがその地域の活性化、
衰退するかそうじゃないか、持続可能性の高い町になるかという、これが分かれ目になってくるということでございます。でそれがまさに今日皆さんここにいらっしゃるヤマトラボがまさにそれを体現しているんじゃないかというふうに思っておりまして、まあ、今日オーナーの皆様この後発表がありますけれども、まあ、半分ぐらいは実はその大和町町外の方々がオーナーになってたりするんですね。もちろん地元の方が、新しい取り組みをするということも大事なんですけれども、それと同じぐらい外の人たちがまたこう大和町に関わってきてくれると、でこういった動きが地域の中で生まれてくることが地域の寛容性を高めることになり、それが変化に対応できる町に変えていくと、そういった流れになってくるというふうに思います。で最後にですね、私が勝手に非常に失礼ながら勝手にですね、ここにいらっしゃる皆様は、僕は庭師に見えております。はい、皆さん庭師です。でどういうことかというと、根回しっていう言葉がありますね。はい、でなぜか日本ではというか一般的には根回しをするのは何かやる人が根回しをするって思ってますよね。なんか新しいことをするときは、じゃあそこの人に挨拶に行っておかなきゃいけないとか、そういう根回しをやる人がやらなきゃいけないと思うんですけど、庭師業界では違うんですね。庭師業界で根回しをするのは誰かというと庭師なんです。で庭師ってこう庭をもちろんね、ここに木を植えてとかやっていくわけですけど、あこのまま行くとあそこの根とあそこの木の根がなんかぶつかって喧嘩を始めそうだなみたいなことを庭師が感じるわけですよね。でそうするとあらかじめ、あじゃあちょっとここに、なんか柵とかを置いてこっちに根を這わしておこうかと、でお互いが、根を思う存分伸ばしていって、大きく木がなっていくと。でこれは、外から新しく入ってきた移住者の方とか若い方々は分かんないんですね。で僕も10年前に日南に来た時はもう全く分かりませんでした。ただずっとここの町で住んでらっしゃる方は多分この庭師になれるんじゃないかというふうに思います。自分が何か新しいことをするのはもうちょっと疲れたしゆっくりしたいなという方ももちろんいらっしゃると思うんですが、もしそういう方は、地域のことを熟知されていると思いますので、ぜひ何か新しいことを始めようとする人がいたら、 あいつこのまま行ったらあそこでなんかあの人と喧嘩しそうだな、怒られそうだなみたいなことが多分わかると思いますので、事前にそこをうまく調整をしていただける、そんな庭師の方がたくさんいる町は思う存分木も根を張って大きくなっていけますので、まあ、そんな町に大和町がなっていければいいかなというふうに思いますし、それの初年度がこの大和ラボなんじゃないかということで、本日ここにいらっしゃる方々はおそらく皆さんいろんな仕事をやってらっしゃると思うんですけれども、地域の中では庭師になっていただきたいなというふうに思っておりまして、共にたくさんこれから大きくなる木を応援していける存在になれるのかなというふうに思っております。ということで、はい、これから発表されるオーナーの皆様、ワクワクしていらっしゃると思いますけれども、はい、頑張ってください。以上です。ありがとうございました。はい、田塚さんありがとうございました。外部の方を、どうやって取り入れるかということもありました。それ以外に私思ったのは、対象者のことをだいぶ考えられたようです。で、まあ、自分もそれなりの年齢ですけど、ある程度の高齢者の方を対象に、少しは考えていただいたら、なっちたって一番多いのは高齢者ですから、はい、で私は46年生まれですけど、やっぱり50年前後の人たちを対象に、ある程度考えていただけたらだいぶ違うんじゃないかと。どうしてもやっぱりメディアとかそういうのは若い人たちを対象にしか考えていないようにしか私個人ですけど思えないんですよ。だからある程度の高齢者の方たち、その方たちのことを考えた上でやれば、もっと人口、利用人口というか、そういうのが増えるんじゃないかなと簡単に思ったものですから、失礼しました。ありがとうございます。そうですね。はい、ありがとうございます。元マーケティングが専門なので、はい、そうです。地域の中では、もちろん一番大きいボリュームゾーンというふうに言われる顧客がどういう人たちかということを意識するというのは、一番初めにやっぱ大事なポイントかなというふうに思って、はい、お伺いしておりました。はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。他に皆さんいかがですか？もう一人二人ぐらいお聞きできると嬉しいなと思ってますが、ね、商店街にの会員でお店をやっております高梨と申します。今日は大変参考になるお話をありがとうございました。商店街の企画開業という形でいろんなお店を出されたお話を聞きましたけれども、大体何年にぐらいにわたってこれだけのものを出しされたのでしょうか？はい、そうですね、大体4年間で29店舗がババッと来て、そこからは、まあ、入れ替わりはあるんですけど、微増で今32店舗ぐらいなので、まあ、10年で見ると32なんですけれども、まあ、初めの4年で29店舗入ってきたという感じでございます。大変この街も商店街大変寂しくなっていますので、どのようにしていったらいいかって会員もみんな考えているところではあるんですけれども、4年間で29店舗というところなんですが、そちらは、全部新しく入ってきたところがあるということですか？そうですね、ほとんどは新しく入ってきたところですね。でただ入ってで新しく入ってはきているんですけれども、U ターンとか元地元の日南市の出身で東京か福岡に行ってた人たちが、まあ、帰ってきてお店を開いたとか、地元の人が2店舗目を油津商店街の中にお店を作ったりとか、そういった形が多かったかなと思います。全くの移住者、縁もゆかりもなかった方がいきなり油津商店街の中でお店をやるというのは多分なかったんじゃないか、パッと思いつかないぐらいなので、ほとんどなかったんだと思います。はい、ありがとうございます。
大和町の地域活性化のプロジェクトに参加させていただきました井上千代美です。私のニコマイ神楽継承プロジェクトの進捗状況につきましては、継承指導者になるためにニコマイを八代の貝塚東神社まで何度も通いまして、今回浦安の前の疲労にて練習成果のご報告と皆様の今後のご多幸と
世界平和の祈りを込めて前の奉納をさせていただきました。浦安の前の歌詞はもともと昭和天皇が平和な日本が続くようにと読まれた歌詞、和歌を元に作られました。浦安という意味は浦は心を表す言葉で、心が安らかな波風立たぬ世の中になるようにと込められた祈りの舞です。男成神社の祇園大祭で行われていた神楽は、もともとは男性による太刀を用いた神楽が奉納されていました。戦争の影響で男性が少なくなり途絶えたことで、戦後昭和16年号以降から浦安の舞が全国で舞われるようになりました。男性に代わり女性が舞う少女神楽として男成神社の神楽では復活し、その名残として男性の狩り犬とその女性の千早の衣装が独特の文化継承となっております。今回のプロジェクトのきっかけは5年前の御嶽地区の小学校の廃校、そして4年前から続くコロナの影響によって途絶えたことです。このプロジェクトのきっかけで4ヶ月間復活に向けて活動する中で、ヤマトラボの関係者の方々や氏子である御嶽地区の方々には大変お世話になりました。ご協力や励ましのお言葉をいただいたり、話し合ってできた横のつながり、さまざまなご意見もいただきながら行動したことで、一番私が成長できたプロジェクトだったと感じております。今年ようやく舞姫候補者のお子さんもお越しいただきましてありがとうございます。詳しい活動内容の巫女服や祇園大祭の様子が分かる画像を後ろの舞台の方に展示しておりますので、20分後にブース展示の時間にぜひご覧いただければと思います。大和町の活性化に向けて参加することができまして、地域の方々とつながりを持てたことが一番の財産です。この場を借りまして、今年少女神楽の復活に向けてご協力とご縁をいただきました関係者の皆様に感謝いたします。ありがとうございました。はい、井上さんありがとうございました。お願いします。デビュー当時の佐賀正氏によく似ていると言われます吉山と申します。よろしくお願いします。私は現在大和町で2つの名刺を持って活動しております。1つは作業療法士という仕事、これは自分のライフワークとして活動しています。そしてもう1つはハンドメイドのアイスクリームショップを運営しております。このアイスクリームショップは私とあそこにいる今独立して素晴らしいアイスクリームを作っている藤川と私の兄の3人で立ち上げたブランドになります。本当にありがたいことに、オープン当初から北海道から沖縄まで全国の方に食べていただく機会を持っていただきました。本当にありがたいなというふうに思っています。そして約2年前には僕たちの一つの目標であったこのアイスクリーム、そして大和町を全国に届ける、そして全世界に届けるという目標の第一歩を達成することができました。こちらの雑誌はモノクルという雑誌なんですけど、イギリスの雑誌でして世界90カ国に配信されている雑誌です。まだ記事としては少しちっちゃかったんですけど、この大和町、そしてブランコというアイスクリームを全世界の人に知っていただく機会を持つことができた貴重な機会となりました。そんな中、2つの仕事をしていたこともあって、私自身は少し体調を崩してしまいました。ある朝目が覚めると顔の左半分が少し違和感があったんですね。まあ大丈夫だろうと思ってそのままその日は仕事に行ったんですけど、やっぱりおかしいと。そうしているうちにだんだん顔の左半分が動かなくなっていってしまって、夕方にはついに全く動かない状態になってしまいました。私は慌てて救急外来を受診して MRI を検査を受けたところ、幸いにも脳には異常はなく、診断結果は顔面神経麻痺という診断でした。ベル麻痺とも言われるものです。この顔面神経麻痺は原因は
いろいろあるんですけれども、多くはストレスや疲労から来ることが多いということです。そしてそれ以降、私は少し活動をセーブしながら仕事をするようにしました。そんな中出会ったのがこのハーブティーです。今回のプロジェクトの主役でもあるこのハーブティー、私は当初このハーブティーに関してちょっとスピリチュアルな要素があって、私は全く信じていませんでした。でも私の嫁から勧めてもらって飲んでいくうちに徐々に徐々に効果を発揮し出しました。私の飲み方はこうです。寝る30分前にこのホットハーブティーを服用する、飲むんですけど、そうすることによって一日ピーンと張り詰めていた交感神経が少しずつリラックスしていって、交感神経が優位になっていく。そうすることによってリラックスした状態で眠りにつくことができる。これは睡眠時間が4時間でも3時間でもすごく質のいい睡眠をとることができました。こうやって自分は少しずつ体調を取り戻していったという経緯があります。このハーブティーと私が出会ったきっかけとなるエピソードです。少し話は変わって、私は今年の5月にこの大和町に引っ越してきます。家族4人で引っ越してきます。理由はシンプルで、私はこの大和町が大好きだということ、そして地元であるということ、そして何よりこの大自然の中で子どもたちを育てたいと思ったからです。大和町で過ごす時間が増えるにあたって、何か自分にもっとできることはないか、そういうふうに考え始めました。そんな時に出会ったのがこの大和ラボという素晴らしい企画です。本当に嬉しいことに、私のプロジェクトが選ばれて実行させていただく機会をいただいて、今回このような場をお借りしました。大和町のプロジェクトを進めていく中で、多くの方と関わる中でやっぱり感じたことっていうのは、特に高齢者の方から多かったのが、やっぱり高齢化、そして高齢化による後継者不足です。後継者不足によって何が問題になったか、自分がやはり一番注目したのはこの耕作放棄地や農地が使われていないという問題でした。この耕作放棄地が余ることによる問題に関しては、自分自身はアカデミックな知見があるわけでもないですが、少なくともこの農地を活用することができれば何かいい方向に向かうんじゃないかな、そういうふうなことを感じました。その時僕の中で2つの歯車がガチッと噛み合いました。先ほど述べたハーブとこの農地を使ってハーブティーを作ることができるんじゃないかな、これが僕がこのプロジェクトを始めようと思ったきっかけになります。このプロジェクトに関しましては現在取り組んでいる最中なんですけど、ブランコアイスクリームと同様にプロジェクト化を進めています。このプロジェクト、ブランド化をするにあたって本当に多くの方に手伝っていただいています。ブランドマネージャーやプロダクトデザイナー、他にも若手のアーティストの方、いろんな方に関わっていただいてこのプロジェクトを進めているんですけど、今回この場でお披露目する予定だったんですが、どうしても間に合わず今回この場でお披露目できなかったことは本当に残念なんですけれども、もう少したら皆さんにお披露目できると思いますので、ぜひ楽しみにしていただけたら嬉しいなというふうに思います。そしてこのプロジェクト自体に関しても、ちょっと今日は時間の都合上詳細をお伝えすることはできませんでしたが、なんと私たち来月からクラウドファンディングを実施することにしました。このプロジェクトのためのクラウドファンディングです。その後ほどちょっと URL を皆さんにお配りするんですけど、ぜひもしよければそのページの中を覗いていただけると嬉しいです。そしてもしよろしければご支援いただけますと本当に嬉しいなというふうに思っています。必ず皆様から預かった大切な支援金を私は全力でこのプロジェクトに生かしていきたいと思っています。私は大和町から、
ムーブメントを起こしていきたいというふうに思っています。地方が元気だと日本は元気だと僕は信じていまして、この地方から大和町から一生懸命日本を元気にしていきたいなというふうに思っています。今日は本当に貴重な機会をこのような場をいただき本当にありがとうございました。今後とも応援していただけましたら本当に嬉しいです。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。この音楽が流れましたので始めたいと思います。で次ですね、3人目になります。天野さんのプレゼンよろしくお願いします。はい、皆様こんにちは、大阪から来ました天野と申します。前回そよ風パーク初めて来ましたっていうぐらい、そよまでは行ったことないんですが、浜松は何度も来てます。で、ちょっとタイトル分かりやすくしました。で、それでもやっぱり分かりにくいですよねと言いながら思ってたんですが、この ICT、IoT、簡単に言います。これが絵文字に見えた人はネットのしすぎですで要は情報化をうまいこと使って、ここで何ができるかなっていうことをやろうと思ってました。で、最初レジュメこうやって書いてみたんです。で、実は11月の時にはカメラを使って、定点観測をしようとかそういうのを先に出してたんですね。で、通順橋の、セットで音声案内で大作り物の音声案内、もちろんやめたわけじゃないんですが、それを4ヶ月かなで全部完成するのは無理なので、何ができるかなって思いながら先に、センサーをしました。で、さっき の講演とかにも、絡んでくるんですけど、実は僕もいろいろ言われたんです。大和町作り物小屋作ってます、あれ1個いくらですかと。で、ごっつい金額であんなたくさん作って、で、誰も来てないやんというような感じで言われました。で、そういうのもあったら、あ、じゃあそしたらセンサーを置いてどれぐらい人が来てるのか数えたらいいじゃないかと、というのが、実は応募した時のそもそもの裏の裏ですね。で、やっぱり応募っていうのは採択されないかんので、試験に通る答案を書かないかわけですよ。で、そういうのもあるんですが、結局、今回センサーをしました。で、いいかな、あんまり難しい話してるととても10分じゃ足りないんで、今回したのは人感センサー、環境センサー、環境センサーは単に温度を測るだけです。で、センサーは実は身近なところにたくさんありまして、皆さんが一番持ってるのはスマホ、あと車です。もう全部センサーの塊です。で、特に車はこれから簡単に言うと運転しなくてよくなりますよね。で、極端に言うと運転手はなんか事故った時に逮捕されるだけっていう漫才があるんですが、そういうぐらいちょっとセンサーが入っています。で、それをマイコンと組み合わせることによって、もっと言うとネットワークとつながる、これが ICT、IoT になります。で、ICT は情報通信技術って訳されます。で、IoT は物のインターネットって言って、インターネットって言うと普段 YouTube 見るんですか、LINE でやったりするんですか、ですか、Facebook に何か書くんですかっていうふうな、人が何かしたり、音聞いたり映像見たりっていうのが中心なんですが、物のインターネットということで今回展示もしてますが、センサーとインターネットを使わせてもらいました。で、 MQTT はまあ後でいいかなと。で、とにかく計測したデータを見てもらうのを先にしたいと思います。で、音声案内はできれば、話します。で、センサーはさっき言った人感センサーというやつです。で、夜中にいきなり庭に行ったらライトがついてびっくりしたとか、パッと入り口に来たら自動ドアが開いてうわーって、そういう人はいませんよね、もう。だからそういうところで使われているセンサーです。で、実は人だけじゃなくて動物も反応します。だから鳥獣がイノシシが来たとかシカとか、うまくやれば取れるはずです。で、今回我々は何もなければ1秒に2回チェックして、人がいたときに3秒っていうのを1単位として数えるというルールで作りました。で、センサーは、ここにあるんですが、こうまた見てください。小さくて見えんと思います。
で環境センサーはこれなんですが、これも見えんですよね。でこういうやつを使いました。でどんな通信ですかっていうと、センサーがあって、それをマイコンからインターネットに投げてしまいます。で投げたデータをみんなで見ようということで、まあ、そこに皆さんの机に QR コードが実は貼ってあるんですが、それは後から説明します。でもうとにかく結果見てみましょうと。で、今回通潤橋の通潤橋資料館と文化の森に置かせていただきました。であと岡見建設の協力を得ましたので、エコギャラリーというのが恵比寿パンダの中にあります。でそこのデータも取ってます。で今回まず通潤橋資料館、こっちが時間軸です。12月から始めて、昨日おとついまでかな、休日だった日までのデータがあります。センサーは2箇所につけました。まず入り口を入ったら、右手に、券売機があるんです。入場券のそこの近くに1つで、左に、ロビーが長くありまして、左の奥のロビーのところの突き当たりに1つ置きました。ということで、データ見てもらうと、どっちが入り口か分かりますかねっていう話ですね。であと、ここはまあ事故なんですが、これが年末ですと。でそれじゃあよく分からないよねということで説明を入れます。で最初センサーを置いたんですが、ちょっとやっぱり僕らも慣れてないんで中断して、12月の10日から12日まだあったかかった12月にお客さんがやっぱり結構入ってます。でその後クリスマス寒波、さすがに下がって、年末年始、これは多分職員と思うんですけど、ちょこっと入ってます。で、この説明をしとかないとですね、1月4日いきなりポンと上がります。でこれも役場の人に知っとってもらいたいんですが、小学生が九州じゃないところに住んでいて帰省して戻ってきましたと。で教科書に通潤橋が載っていると。でその学習をしたくて、通潤橋資料館行こうとしたら年末閉まってたんだと。だから4日に来たっていう、そういうもうきちんと理由は聞けてるんで、こういう山があります。で1月の大寒波の辺、この辺も下がっているんですが、ちょっと上がる奥、要するに天地を見てる人っていうのは日によったら高くなります。でここは計測が止まりましたが、2月の12日とこの前の休日はたくさん来るっていう結果が出られています。でこれがさっき言われた現状把握ですね。こういう結果として現状が取られました。で今度は次、文化の森です。で文化の森はちょっと役場との話が遅くなったので、実際2月ぐらいかな、ならんとちょっと取れませんでした。でこれも、実は3箇所センサー置いたのですが、2つ、要は1箇所うまく取れてないので2つだけ取ってます。でこれは入り口と、天地の奥の方の2箇所につけました。でどうなったかなということで、どっちか分かりますかっていう感じで、もう答えさっと時間がないのでやりますと、1月の終わりに、書道展やってますというのが新聞に載ったので、まずちょっと上がりました。で、2月に展示の入れ替えをするので、展示数のカウンターが上がります。で、月曜日は休みなので、ここね、ゼロになって、で18日の土曜が、僕これちょっと理由が分かってないんで誰か教えてくださいと。で大和町のマーケット、この間あったんですが、これでボーンと最高記録を出しましたっていう結果が出ました。でここで問題です。水曜日に山があります。これ皆さんお分かりですか？誰か答えれたらいいんですが、はい、はい、どうぞ。これね、マイナポイントの受付があるよ。当たりで、分からなかったんですが、マイナンバーの受付がカウント上げてましたと。そういうことです。でちょっとセンサーのね、置き方が違うんで何とも言えないですが、資料館と文化の森を比較するとこんな感じになりました。でここから皆さんのテーブルの上にQR コード貼ってます。それが、これの案内です。で、役場の仕方に後ろの座席の人には配るというか回してもらおうと思いますので、アクセスしたい人はしてください。でこれは、1日じゃなくて1時間ごとで測ってます。で、時間帯によって分かるかな、資料館なんですが、この時には僕に来てますっていうのが分かります。
でまた、例えば2月13日は来場者が少ないんですが、ある時間帯だけ後ろにボンとカウンターが上がるんですが、実際は100っていうのはだいたい5分ぐらいなので、まあ1人が5分ぐらいパッと見たんかなっていうような感じですと。で音声はもう時間切れなんでブースを見てくださいと。で後々センサーといろいろ反応をして、連動して、で、音声案内をさせるとか、そういうのを持っていきたいと思います。で、時間も減ってきたんですが、ここだ変だよ大和町ということで一つだけ言っとこうと思います。放水暦があって、大作り物の案内、これは僕から言うとセットにした方がいいと思います。年に、3回か4回ぐらいとりあえず、で今からやったら放水が始まりますよ。で夏のくらいの夏休みで作り物、発作が終わると作り物が揃いますから、それを揃える、それを A4 1枚で挟み込み、これが絶対いいと思います。でもう時間も来てますが、まあ、これはこの前の最終形態と一緒です。で、あともう最後の紹介ですが、この前九州国立博物館で、古墳の埴輪展示してました。よく見ると餌を与えないでくださいと。でやっぱり展示を見たら大阪の人学芸員で入ってましたというような、こういうお遊びもしていただければと思います。時間オーバーしたんで、これで終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。はい、天野さんありがとうございました。私ですね、後ろ後方の今ピカピカ色光ったりしますけどのブースがありますので、またですねお話ししたい方はそちらに行っていただければと思います。多分ね、時間いっぱい足りないぐらいと思うので、まだ行けるところまで、はい、皆さんのお話を聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。ではですね、まずお一人ずつなんですけど、改めて今回ヤマトラボに参加した理由、きっかけみたいなところをお願いしたいと思います。まず吉山さんからお願いします。吉山と言います。よろしくお願いします。私が参加したきっかけは、先ほどのプレゼンでも申し上げたんですけど、ちょうど大和町に移住してくるタイミングがあって、でそこでこの大和ラボという企画に出会ったというのが大きな理由になります。で、この私のプロジェクト自体は全国に大和町を届けるというのが一つの目標ですので、大和町にの皆さんに知っていただく必要があったんですけど、その知っていただく機会を作るためにも大和ラボに参加するというのは一番の一番いい機会だなと思ったので、今回こうやって応募させていただきました。こんな感じ。はい、ありがとうございます。結構じゃあその地元に U ターンしてくる、移住してくるっていうのも理由として大きかったんですかね、タイミング。そうですね、そこが一番大きかったかもしれない。大和町で楽しむ大人のためのラボみたいな感じだったので、まさに楽しみたいなと思ったっていうのが大きいですかね。はい、ありがとうございます。続いて牛島さんいかがでしょうか。牛島です。よろしくお願いします。きっかけはですね、まあ自分先ほどからあるように、まあ、よそ者なんですけど、もともと13年ぐらい、こちらでお米作りのお手伝いみたいな形と、まあ、4年間ぐらいですね、お茶作りっていうのを、まあやってきました。まあそれがもともとね、たびたび出てくる少子高齢化、そして後継者がいない、だけど、土地の方はですね、まあ、今まできちんと農家の方が、作られてきた、きれいな土地があると。でもそれをほったらかしていくと、まあ、もうやっぱりすぐ森になっちゃうと、まあ、そういった状況を自分たち消費者が、まあ、少しでもお手伝いすることによってですね、それを維持していこうっていう形のことをやってたところに、まあ、この大和ラボ、楽しんでいろいろ大和町のことを、なんだかでやってみようっていうのを、またまたま SNS で見かけてですね、まあこういったちょっといろいろやってたことがあったんで、まあ、それにちょっと乗っかろうかなというところでちょっと応募してみました。はい、ありがとうございます。今でいういわゆる関係人口みたいな、移住をしないけど地域に関わる、しかも血縁もなくてですね、を本当にこう事例言ってたということですかね。そうですね、まあ、ちょっと大和町の方ですごくお世話になった方がいらっしゃったから、そこの縁っていうのはあったんですけどね。はい、ありがとうございます。はい、では続いて山本さんいかがでしょうか。大和ラボきっかけ、クライミングで地域活性化を推進する山本と申します。私のきっかけは、まあ、このラボの以前から大和町の岩場で開拓をしてましたけど、
やっぱ個人の力では限界があって、まあいろんな人に広めたいっていうのもありますし、ボルダリングを体験したことない人にも広めたいと、まあ大和町の大人の遊び場、若者の遊び場を作りたいって、やっぱこういったラボに参加するとですね、横のつながり、縦のつながり、いろいろ広まって、より多くの人たちにいい岩場というかエリアを広めることができるんじゃないかと思って応募していました。まあ、実際、地主さんと仲良くなったり、いろんな横のつながりができた次第です。はい、ありがとうございます。まあ、いろんなきっかけ作りのために利用していただいたということですね。ありがとうございます。はい、では塚本さん、いかがでしょうか。はい、去年の9月に、私の夫でありますウッドベース奏者の、夫と娘と3人でこの福岡からもうとにかく素晴らしい自然のあるこの大和町に、ちょっと旅行に来ました。2泊3日の旅行でした。そこで、今回のラボの、サポーターさんでもある石井さんにたくさんの場所をご紹介していただいて、もう3日間でお会いできる方、たくさんの方に会いました。それでこの町が特別な、先ほども申しましたけど、自然とそして特別な人たち、素敵な方々がいらっしゃるということがすごく分かりました。そしてたまたまその滞在期間にこのラボに出会いました。で、ぜひこの町の歌を作ってみたいと思って、その後もずっとこの町の歴史ですとか、いろんな文化、さまざまなことを、勉強しまして、今回の歌を作って、これからを、皆様とさらにつながっていきたいと思って参加させていただきました。はい、ありがとうございます。家族で旅行に来て楽しんだってとこまではあると思うんですけど、その後にじゃあその場所の歌を作ろうってなかなかならないですよね。はい、さすがの音楽家だなと思います。はい、ありがとうございます。はい、では続いてですね、今先ほどはきっかけのお話があったんですけど、実際に大和ラボを通して皆さんご自身のプロジェクトいろいろやってみる中で、どんなふうに大和町を楽しんできましたかっていうところですね。もともと大和町を楽しむ大人のための場所ということで大和ラボを始めていますので、そのあたり実際にですね、この期間中とか前後も含めて大和町を皆さんがどんなふうに楽しんでいるのかっていうところしたいと思います。よろしくお願いします。石山さんから。はい、僕はこのプロジェクトやってみて、楽しかったというよりはすごく大和町の現状を目にしたのと、あとは僕が甘かった、考えが甘かったんですけど、耕作放棄地とか余った農地、使われなくなった農地って本当に僕が思ってる以上にすごく荒れてて、地面が硬いし、楽しみというよりは課題を突きつけられたっていうところが大きかったかなと。でもその分なんかよしやってやろうっていう気持ちになったし、なんか新たなチャレンジの場ができたなっていうところで、すごくそういった意味では楽しいなっていうところで、そんな感じですかね。ありがとうございます。今までも職場自体は大和町だったんだけど、プロジェクトとして新しいそういう町の側面が見えたってところですかね。そうですね、仕事柄高齢者の方と関わることが多いんですけど、皆さん口々にもう農業大変だって言われるんですよね。でも僕は口で聞いてるだけで、実際にどれぐらい大変なのかとか、僕農家じゃないのでその辺は全然分かんなくて、後継者がいないんだよって言われるけど、それってどれぐらい大変なことなんだろう、その人にとってどれぐらいこう深刻なことなんだろうっていうのは言葉でしか感じることができなかったんで、今回こうやってそうやって身をもって体験してすごく良かったなと思います。はい、ありがとうございます。私事なんですけど、椎葉村でですね、3反ぐらい畑借りてやってるんですけど、本当に何もできなくてですね、本当に今の地域の先輩方リスペクトしますね。はい、ありがとうございます。今2反ぐらいの僕土地を見つけてるんですけど、3反はすごいまあなんか農業のプロからすると全然まだまだだなって思われるかもしれないけど、僕としては1反がめちゃくちゃ広いみたいな感じなので、一旦の畑に立った時に広さびっくりしますよね。すごいですね。なんか平気で皆さんなんか一丁とか言われるんですけど、それがどんだけ広いかっていうのは今回は改めて感じましたね。はい、ありがとうございます。農業つながりみたいなところもありますけど、しじまさんいかがでしょうか。この期間っていうことなんですけど、実はですね、自分応募してから最初の方は期間を知らなかったんですよ。
11月から2月ぐらいまでって、で実はその期間を知ってたらもしかすると応募してなかったかもしれないですよね。なんでかっていうと、もともときっかけは農業的なことがきっかけだったんですけど、まあ、ちょっと大和町の方で今やってる活動というのは滝巡りのガイドをやったり、まあ、アウトドア的なことをですね、ちょっと自分たちがもっとちょっと、田んぼで、使ってた場所をお借りして、まあ、いろいろ焚き火やったりとかなんだかんだしてるんですけど、今はオフシーズンなんですよ、ほぼで11月から2月っていうのがそのね、今まではもうほぼ何もやってなかった期間なんで、まあ、ちょっとそれ知ってたら、ね、この機会がなかったのかなと、知らなかったからこそちょっと応募できたのかなと、で応募したからにはちょっとなんかいろいろやってみようと思ってですね、滝巡りも、11月っていうのは基本的にあんまりやってなかったですよね。でもちょっと今回、まあ、せっかくだからやってみようかということで、まあ、11月のちょっと冷たい水の中を行くのをどういう感じなのかなとかね、そういうのをやれたし、あとまあこの期間でですね、まあ、あとはそうですね、アウトドア的なこともちょっとやろうかとしたんですけど、ちょっと雨でですね、なかなかちょっとできなかったっていうのもあってですね、まあちょっと不完全燃焼であったんですけど、まあ、これから、4月以降がオンシーズンになるんで、まあ、それにちょっとしたことをつなげていこうかなと思ってます。はい、ありがとうございます。ちなみに冬の滝巡りは寒い？ですね、はい、行った時は結構良かったんですよ。で、あと水の量がですね、冬のが少ないんですよね。梅雨の後とか夏は結構水の量がすごいんで、行けない場所はちょっと行けないんですよ。でも冬だと少ないところは少ないんで、まあいろいろ比較的行きやすいなと。で、滝巡りもその別に水の中に入らなくても行ける滝っていうのは結構あるんですけど、まあちょっと今回11月に行ったところはちょっと水の中を行く、はい、滝だったんで、まあ、今回ちょっと水温もそこまで低くなかったんでですね、まあ、ちょっと運が良かったのかなと、はい、感じでした。はい、まあ、大変なとこもあるけど冬ならではの良さもあるですね。はい、はい、ありがとうございます。山本さんいかがですか？まあ、元からね活動されたと思いますけど、はい、まあ、私は楽しかったことはやっぱ集落の人たち、特に地主さん、今日も見えられてるけど 山村さんですね、出会いまして、まあ、毎週のように杉集落に行って泊まったら毎週のように差し入れが来ると。で、まあ、こんなに人生で漬物や獅子肉を食べたことはなかったんじゃないかなって、まあ、おかげで体重も3キロぐらい太ってですね、クライミングには支障がちょっとできた次第なんですけど、まあこんなあいい地域の資源や人たちがですねいること自体楽しくてですね、すごいいい活動ができた次第です。ありがとうございます。まあ、もともと大和町に通っての活動ってされたと思うんですけど、やっぱりこういう機会がないと地元の方と交流を持ったりってなかなか難しいもんですか？そうですね、最初まあだいたい怪しいものが何かしてるんじゃないかとか、不信感を持たれてる場合も他の地域とかですね、ある場合もある場合もあるんですよ。でやっぱこういう大和町役場とか後ろ盾があるとやっぱ違ったりする場合もあるし、まあ、主婦様様で、まあ、行政が裏側に立つとやっぱこっちもやりやすい場合がたくさんあります。 ありがとうございます。やはりですね、行政の後ろ盾が非常に大事というところで、なんか、何か所かありますか？はい、そうですね、今回このプロジェクトをいろんなですねプロジェクトを実行していく中で、やはり地域の中とのつなぎだったりとか、まあ、観光関係だったり農業関係だったり、やっぱ行政として手を差し伸べる部分というのも随分ありましたので、まあ、そういった形でですね支援させていただいて、地域の方だったりいろんな団体の方とつながせていただいたのはすごく良かったかなと思いますし、本当にご覧になって分かると思うんですけど、皆さんが笑顔でお話なさってますよね。やっぱり楽しく活動なさってるのっていうのは笑顔は本当伝染するなっていうのを痛感してまして、私も今ずっとお話聞きながらずっと笑ってたなって自分自身ちょっと思っておりました。はい、はい、ありがとうございます。はい、続いてですね、塚本さん、改めてプロジェクトを通して大和町
どういうふうに楽しんでこられましたか、はい、いかがですか。はい、ご存知の通り私は福岡市に在住しています。で外から見た大和町というのをすごくもう本当に魅力感じてるんですよ皆さん本当に。それで先ほどその高齢者の、私ももうすぐ高齢者なんですけど、方々がその僕たちの方にも寄ってくれよとおっしゃってらっしゃった。だけど全然私はいろんな世代、ここのに移住してこられる若い、ね、ちっちゃな赤ちゃんを連れたお父さんお母さんの家族、でもともと暮らしていらっしゃる方々で、ここでずっと暮らしてこられた高齢の方々、みんな手を結んで、こんなに私のお話聞いて、皆様の表情を見ていて、温かく迎えてくださるシニアの方で、これだけで私はいいんじゃないかって思ってて、なんかもう嬉しいって、ここに住みたいなって思う若い方々って増えていくと思ってます。で、そういったお手伝いを、私は音楽文化はができるんじゃないかと思って今回の歌を、作りました。で、私九州中で絵本に音楽をつけて、お送りするコンサートで、簡単な楽器でみんなで参加できたりするっていうコンサートを継続してやってるんですけど、今そこに子供さんが遊べるスペース作っていらっしゃいますよね。そこで今即興でみんな一緒にやろうってすることができます。音楽っていうのは、アートっていうのは、そういった力、皆さんどの世代超えることなく、男女も超えて結びつく何かっていうのができると思っています。そういうことがどんどん実現できる大和町でないかと思ってます。あと福岡市の私たちの仲間の中でも大和町最高よって、で福岡市の、村市場っていうのを、マリナタウンっていう場所で5年間継続して、すみません、ちょっと資料が、あと10年前ほどです、毎年、発作の作り物をその福岡市に持ってきて、ご紹介したという例があります。でこれを実行した方と私たちはちょっと親しくしていて、発作の山とね、通潤橋があったらね、もう大和町もっともっと福岡でもねってアピールせないかんよねっていう話をずっとしてます。そういったことも何かしらもう力になれるかわからないんですけど、皆様と手を結んでやれるかなって思ったりしています。はい、ありがとうございます。もう大和町の絵の愛が溢れておりますねはい、ありがとうございます。はい、では次なんですけど、今までは現在の話をしてきたんですけど、これからの話ですね。皆さんがこのプロジェクトを通して大和町をどういうふうに見てきて、これからの大和町に対してどういう期待をしているのか、あるいは期待するところもあるんだけど、こういうところが本当に課題で取り組めないと思ったみたいな課題も含めてですね、どちらでもいいのでちょっとお話聞ければと思います。皆さんからお願いします。はい、僕は今後の大和町です。大和町ってすごく僕まだ可能性がすごくあると思ってて、すごくプロの農家の方たちがいたりとか、資源がたくさんあると思ってて、でそんな中で、僕がこのプロジェクトを一つ大きな夢として、笑われるかもしれないんですけど、大きな夢として持ってるのが、かつて、かつてというか今もあるんですけど、大和町にはそれなりに大きな半導体の工場があって、でその半導体の工場が人口の約 5% ぐらいの人を雇用して、すごく活気があった時代があったんですよ。で僕はもちろんその工場によってこの地域ができてると言ってもいいぐらいその工場にお世話になったんですけど、TMSC ほどまではいかないですけど、それなりの半導体の工場があった。でそれって一つの規模が大きいんで、一つの産業としてこの町に成り立ってたと思うんですけど、なんか僕のプロジェクトもそこまではいかなくても、やっぱりスケールさせていく、成長志向で成長させていくってことが一つの、なんかこの大和町っていうこのエコシステムにインパクトを与える一つの指標なのかなと思ってまして、なんでこの大和町の資源を最大限に生かして、このプロジェクトを少しでも
成長させていきたいし、そのポテンシャルが大和町にはあるとまだ思ってますので、そういった感じですかね。はい、ありがとうございます。もう人をある程度雇用するところまでしっかり持っていきたいというところですかね。そうですね。で、僕は雇用って言ってもやっぱり仕事柄高齢者の健康寿命を伸ばすとか、そういったところにも、力を入れていきたいと思ってまして、先ほどもおっしゃったように、若者をこう移住していただくってことはすごいいいことで、本当に素晴らしいことなんですけど、一方で今いるこの高齢者の人たちがやっぱり全体数に割合を多く占めてて、主役はやっぱり僕は高齢の方たちだなと思っているので、その方たちがいかにこう住みやすくて活動が制限されずに行きたいところに行けてっていう住みやすい街を作れるかっていうところが、なんかそういう街づくりっていうのがやっぱり健康寿命を伸ばして大和町がこう今の状態を維持して生き生きしていけるなんか鍵なんじゃないかなっていうのは感じてますね。はい、ありがとうございます。事業でお仕事も作りつつ、のハーブティーみたいなものを通しての健康にもこう寄与できるんじゃないですか。そのハーブティーの事業とか、あとフレグランスの事業もやるんですけど、そういったところでなんか一つ雇用のきっかけの場というかのを作っていきたいなと思ってます。はい、ありがとうございます。当時のあれですね、半導体工場 5% だったので、仮にじゃあ 1% 雇用するとしたらどのぐらいですか、私の人口が。まずは 0.01% くらいなんですけどはい、それなりに自分たちで製造できるぐらいの工場っていうのは必要かな。はい、ありがとうございます。続いて牛島さん、いかがでしょうか。上からの大和町。はい、自分プロジェクト名の副題に、農業と林業と観光業を楽しくイベントをしながら、やっていくということでやってるんですけど、大和町は本当もうその農業、林業、観光業、これがメインの、業態じゃないかと個人的には思ってるんですよね。で、イベントを通して農業と林業の方はちょこっとかじりながらって形でやってるんですけど、この観光業、これがですね、自分昔、独身の頃は天草によく通ってて、ダイビングをしてたんですよね。で、一応プロのライセンス持ってて、海の中のガイドをやってたっていう経験もあるんですけど、熊本県の2大観光都市はもう阿蘇と天草っていうふうにもう決められちゃってるんですけど、実際確かにね、すごいいいところで、それに対して のインフラとかもすごく整備されててっていうところもあるんですけど、大和町はすごいポテンシャル持ってると思うんですよ。でも、自分ちょっと2年間だけ、大和町の観光協会にちょっといて、ちょっと熊本地震で、ダメになっちゃってですね、その仕事を離れざるを得なかったという、状況もあったんですけど、その、2年間いろいろと、実際大和町の観光のことを、なんだかんだやってきた時にですね、すごいこうポテンシャル持ってるなと、観光的に。でもそれを受け皿となるインフラがなかなか揃ってないというのをちょっと痛感しました。でもちろんその案内する人だとか、いろんな知識とか、そういうのもそうなんですけど、でもそのあまりにも整備されすぎてもちょっとどうなのかなっていう面もあるんですよね。すごくいい大自然があるけど、人が来ることによっていろいろ変わってしまうことがいいのか悪いのか、そういった面もあるんですけど、でも本当ね、大和町すごいところで、滝がいっぱいあるだとか、ちょっと今何年かいろんな災害によってトレイルランとかもですね、開催できないとか、ね、もうやろうかしたんだけど途中で、ね、ダメになったとか、そういうすごいいいところもあるんだけどなかなかその発揮できてないっていう、ね、ちょっと悲しい面もあるんですけど、大和町の観光に関して、何かいろいろと発信できればいいなと。その滝っていう形で、名前出したんですけど、結構ですね町外の人がいっぱい知ってるんですよね。何々を自分も実際問い合わせとかあった時にですね、まだその頃はいろいろと情報を知らない状態だったんですけど、何々を滝知ってますかっていうふうに電話で問い合わせがあるんですけど、結構誰も知らないとかいう滝があったんですよね。だけどそういった、インターネット上では結構有名な滝で、どうやって行ったらいいんだろう、
地図には名前が書いてあるけど、行く場所が分かんない、行くルートが分かんないっていう形で、まあ、それちょっと自分で、まあ、個人的にもちょっと調べてね、行ってからそこを案内したりとか、ね、することができたんですけど、そういうポテンシャルを観光の発信をできたらなと、この大和ラボを通してさらにですね、これからやっていけたらというふうに思っています。はい、ありがとうございます。では続いてですね、山本さんもよろしくお願いします。これからということですけど、今回私第一弾としてヤマトボルダリングのエリアのガイドブックみたいなものを作りました。で、公開イベントを3月18日から5月21日までやって、クライマーをいっぱい呼び込みたいと考えてます。で、まあ、このボルダリングのエリアガイドはヤマト町のお店で、まあ、販売してもらって、まあ、そこにクライマーが来て買って、ついでになんか買ってくれるかなと。クライマー貧乏多いんですけどついでに買ってくれる。で、まあ、エリアガイドで遊んでもらって大和町他のとこも観光してくれるかなと思ってます。まあ、かくいう私も毎週のように杉に行って、毎週のように中津山荘で温泉使って癒してましたと。あと、それで、まあ、第2弾、第3弾と、まあ、エリアを、まあ、いくつかいわばあるので、まあ、どんどん大きくしてていけたらなと思ってます。また、こういった大和町を知るクライマーがですね、大和町を好きになって、まあ、移住してくれるかもしれないと思っております。と、まあ、最近、田舎には遊ぶところがないとか、若者の遊ぶところがないとか言いますけど、こういったですね、ボルダリングって結構子供大好きなんですよ。市内のジムはもう子供の、もう子供ばっかりでですね、ボルダリングのスクール生が1ジムでは100名とか、もうかなり流行っております。で、まあ、大和町の子供の登ってる子も多数いますんで、まあ、子供のそういうボルダリング教室とかも、こういったイベントと掛け合わせたらなと思っております。まあ、そういった面で、また行政とか協力してくれたらなと思っております。以上です。あと、まだ地域のその地主さんとかですね、エリアが大きくなったら、まあ、キャンプ場とか作りたいとかいう話にもなってですね、ますます面白くなってきたかなと思っております。はい、ありがとうございます。もう夢は膨らむばかりですね。はい、ありがとうございます。では、塚本さんお願いします。私が大和町にもう今十分あるんですけど、さらにって思ってるのは文化です。情操 教育って言っちゃうと、やっぱり、まあ、小さいお子さんですとか小学生中学生に、私どもの音楽を届けるコンサート、アウトリーチコンサートというんですけれど、これを九州全県で私ども行っています。先ほど言ったようなその絵本を使って音楽を、そしてみんなが参加するコンサートというような形でも今後参加していきたいなというのが一つの夢でもございます。それにあと高齢者の方々がいらっしゃる、まあ、施設というんでしょうか、そういった場所にもこういったコンサートをぜひ届けて、ご一緒に音楽を楽しむというようなことも夢として、持っております。そして今回の、未来、後ほど発表いたします未来×ふるさとという曲が、皆様の本当に相性かというか、もう馴染んだお歌となって、でこの中に大和町が3つの町が、まあ、合併してっていう歴史の節も盛り込んでおります。これを例えば小学校中学校で合唱で歌ってくれて、熊本県内合唱コンクールで例えば歌ってくれる、それって大和町の、うん、大和町ってこんな町なんだよ、僕たちの生まれ育った町って、っていうこういう誇り、ふるさとへの誇りっていうようなものを皆様本当に3世代もどんな世代の方もって思って、だって皆さんだってちっちゃい頃が終わりだったんですものね、どんなだったんだろうって本当思うんですよ。もうね、どんな素敵だったろうって、こんな棚田のちょっと見たことのないような田んぼの作りですよね。そういったのもなんかこう通常の山荘泊まった時にすごい散歩しながら、素晴らしい場所だなってこう思って感じたことでした。そういったことを伝えたいと思っております。はい、ありがとうございます。今日ですね、発表の一番最後
に大和町の歌披露も予定しております。非常に歌いやすい歌なので、ぜひですね、歌える方は一緒に歌っていただければと思います。はい、というところですね、お時間になりましたので、パネルディスカッションその1終了としたいと思います。吉山さん、牛島さん、山本さん、この際ありがとうございました。村さん、牛川さん、3名でよろしくお願いします。はい、ですね、同じような流れでいきたいと思います。まず最初に改めてですね、それぞれ大和ラボに参加した理由、きっかけについてよろしくお願いします。黒木さんからお願いします。はい、僕は大和町出身で旧曽用町生まれです。できっかけはうちの親父がこういうのがあるぞっていうのでチラシをくれて、からの紹介、珍しいですね。でもこれはちょっと、僕も、中高校から市内にいたので、中学までしか地元いなくて、で、地元のことはずっと気になってたので、せっかくいい機会だしと思って応募させていただきました。ありがとうございます。ご家族からの紹介素晴らしいですね。はい、ありがとうございます。上村さん、いかがですか？はい、ちょっとなんで見つけたのか忘れたんですけど、多分 Facebook だと思うんですけれども、それで、見つけて、なんとなくちょっとプランを思いついたので応募してみました。なんかプランがこうその時降りてきたみたいな話聞きました。そうですね、あるのは知ってたんですけど、なんか急に夜中にふと思いついて、もう朝までかかって入力して応募しました。はい、ありがとうございます。応募の時ですね、割と細かくここで聞かれるんですね。プロジェクト名とかかかる費用とか、どんなことしたいとか、目的は何だとかいっぱい行くんですけど、そこを頑張って書いていただくというところでありがとうございます。はい、続いて藤川さん、いかがでしょうか？はい、私は、大和ラボがまだまだ始まる前に上野さんとお会いする機会があって、その時になんか、もし大和町で何かやれるとしたら何やりたいですかってラフに聞かれて、なんかふと地球に優しくって体にも優しいアイス屋さんやりたいですねって答えたんですね。そしたら大和ラボのあの企画が出てきて、あ、私これやりたいかもと思って応募しました。はい、ありがとうございます。上野っていうのが弊社の一応代表の後ろでスタンバイしてますけど、はい、事前にですね、大和町の方がたくさんの、本当にたくさんの方にヒアリングをさせてもらってから今回の授業を始めていて、その時にお話をさせてもらったということですね。はい、50人とか60人ぐらいの年の方の話を聞いて始めております。上野さんのおかげでなんかしたいことに気づけました。ありがとうございます。ありがとうございます。僕らのことはそんなにこう忖度しなくていいので、はい、素直な気持ちで感謝されて僕らも嬉しいです。ありがとうございます。はい、じゃあ続いて2点目ですね。それぞれのプロジェクトを通して大和町をどんな風に楽しんできましたかってことで、はい、コロキさんからお願いします。僕プロジェクト自体は2つ やりまして、1つは梅田さんと一緒にこのラベルのパッケージのデザインをやらせていただきました。ビースパイスのラベル、はい、はい、でこれが鹿とイノシシの肉が使われているので、それの絵を描いて、それを元にパッケージ作ったのが一つと、でもう一つはここにあるんですけど、こういう、大和町の野菜を、はい、できたらこっちを持っていただくと。はい、ありがとうございます。これが大和町の野菜をですね、全部写真撮りまして、でそれを、配置して、デザインしたものです。で、これが、シンプルなバージョンで、もう一つが鮮やかなバージョンがあっちにあるんですけど、でこれが布にプリントしてありまして、でこれが、これまだ途中段階で、でこれから、はい、エプロンになったりとかですね、いろんな、例えば紙にプリントアウトしたら、それを包装紙にしたりとか、っていうことをやっていきたいなと思っていて、で最初そのプロジェクトの最初の部分では何かこう製品のデザインを直接的にやろうと思ってたんですけど、こういろんな人たちに話を聞く中で、そもそもの物産品とか特産品を開発されている方々にいろんな話を聞いて、でそういう方々が、楽しみながらこう例えばこの、
柄、鮮やかな柄のエプロンを着ることで楽しんでテンション上がって、自分自身も楽しみながら大和町の魅力を発信していけるようなことにできたら一番いいなと思いました。で特に、女性が活躍するような大和町になるっていうのが僕はすごく素晴らしいことだなと思って、ここにも皆さんもそうですけど、なんか素晴らしい女性方がたくさんいらっしゃって、で、地方というか僕も出身なので分かるんですけど、やっぱりこうどうしても男性社会というか男性中心 でそれもまあもちろん大切なんですけれども、そういう地方で、農作物とか、こういろんな環境だからこそ女性が活躍するような社会の中にこう一助として僕のデザインなり何かが役立てるといいなというふうに思って、こういうことをやっております。はい、ありがとうございます。ちなみにこの野菜を配置する服装はどこから来てるんですか？ですね、なんか僕はまあどうしても絵を描いてるのでこうビジュアルとして見ていて、で野菜っていうもののもちろん発信の仕方として味や品質っていうのが一番だと思うんですけど、それのこう鮮やかさとかもう見た目の可愛らしさと なんかそういうとこを結構見落とされがちかなと思って、これただ単にそれを配置するだけでも十分可愛いし綺麗なものになるんじゃないかなっていうので、はい、野菜にちょっと注目して。ありがとうございます。もう作物のそのものの姿が美しいですよね。はい、後ろのあそこブースの絵は、あれは油絵で描いたものなんですか？あれも布。あれも布なんですね。ありがとうございます。はい、でこれをいろんな商品に展開してください。はい、ありがとうございます。じゃあ続きまして、上村さん。はい。はい、私は6年前に大和町に移住してきまして、で地域おこし協力隊として移住してきたんですけれども、ジビエ工房大和で3年間、イノシシ、シカの解体をしてきました。で大和町で初めてその今までジビエ、ほとんど食べたこともないし触ったこともなかったんですけれども、大和町で初めてジビエに出会って、そのジビエをやっぱりこれからも広めていきたいし、なんとかもっと利用できないかっていうことでこのプランを思いつきました。で今回そのプロジェクトを通して、いろいろな皆さんにも協力してもらって、で一人だったら本当なかなか先に進まなかったと思うんですけれども、そういう期限とかが決められてたことでなんとか形に今日することができてよかったと思います。はい、ありがとうございます。締め切りのおかげで物事を進められたということでこれからも締め切りを切っていきます。3月の報告書とかありますので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。いや、藤川さんいかがですか？はい、すごいいろんな出会いとか楽しいことがたくさんあったんですけど、一番は大和町って新しいこと楽しいことをしている人を応援してくれる人がすごい多い町だなっていうことに気づけたのが一番、楽しいとか嬉しかったことです。3年前に東京から私は戻ってきたんですけど、その時の大和町の印象ってなんかこう新しいことをしている人にちょっと悲観的というか批判的なのかなっていうイメージだったんですけど、今回私が下市のお店の場所で新しいことをしている時に例えばすっごい大きいアイスのショーケースが届いた時、思った以上に大きくて下ろせなくて困っていたら、お力ラーメンの方、郵便局の方、文化の森の方、みんなが仕事中に仕事をこうほっぽり出して手伝いに来てくれて、なんかそういうことがたくさんあって本当にいい街だなと気づけました。はい、ありがとうございます。やっぱり今お一人でもいろいろ動いてるとそれが周りに伝わって、そうやって協力していただける方が、出てきたかなと思います。ありがとうございます。はい、ではですね、3番目になります。
これからの話ですね、皆さんプロジェクトを通していろんな大和町の方と会ったりとか物を触ったりとかしてきたと思うんですけど、それを踏まえてこれからの大和町に対してこういったところで期待しているとか、こういうことをもっとしていきたいとか、あるいはここもちょっと今大変だから頑張りたいとかですね、はい、ちょっと教えてもらえればと思います。コロギさんお願いします。僕も、今回参加してみてこのプロジェクト自体非常に素晴らしいなと思ってます。なのでこういったことを今後も継続していっていただけたらいいなと思ってまして、こういうこう例えば今回だと10人だからこうちょっと間口を広めたパターンと、もうちょっと狭めてその分予算ももっと上げますみたいな、こう段階を踏んで何パターンかがあるといろんな人が参加できて幅広い活動がみんなできるのかなと思ったのと、あとはまあ今回は本当にそれやっていただいたのが助かったんですけど、こういろんな人たちとつないでいただくハブになっていくような場所を恒久的にずっとあると、いろんなクリエイターなり、まあ人たちが集まってこれていいのかなと思いました。はい、はい、ありがとうございます。今のコメントありますか。はい、今回10個のプロジェクト、1個1個のプロジェクトだったんですけど、実際この4ヶ月の活動の中で今お話しあったみたいに根村さんとコラボされて、すでにパッケージされたりとか、昨日おととい会ったライアンさんが主催されたマーケットでは、またこのラボで参加されている方だったりつながった方たちがそのマーケットの出展者として参加されたりとか、なんかもうすでにそのつながりができる環境っていうのがなんか整い出したなっていうのと、また それを楽しくやってらっしゃる姿を見てらっしゃるサポーターの方たちが、もしかしたら、あ、来年ちょっと自分こういうのやれるんじゃないかなとかいう気づきだったりにつながったんじゃないかなということを感じてます。で、本当に今回もこの住人の方がですね、つながられて、なんだこの今日の準備の段階だったりとかでもいろいろディスコッションなさったりとか、なんかすごくいい時間が持てたんじゃないかなというふうに思ってます。先に、ね、つながる形になると思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続いて上村さんお願いします。はい、こういったヤマトラボっていう機会がなければ多分スパイスっていうのは作らなかったと思うの で皆さんもし何か考えているっていうことがあれば次回も多分続けられるかと思うので、ぜひ応募して挑戦してみていただければなと思います。で、いろんな今回役場の方もそうですし、いろんな方にサポートしていただいて非常に助かりました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。今日はなんか皆さん褒めていただいて恐縮ですね。ありがとうございます。はい、藤川さんお願いします。はい、私が期待することは、こういうヤマトラボでやりたいことをやる人がどんどん増えて、いろんな期待があるけど、一つはヤマト町の商店街がもっと賑やかになるといいなと一番思ってます。大和町の人が外で市内とかに行って楽しむんじゃなくて、大和町の商店街で楽しむことができて、もちろん県外とか海外からも来た人が楽しめるような商店街を作れたらいいなと思います。で、課題としてはその商店街ってたくさん空き店舗、空き家があるんですけど、なかなか活用しづらい現状があるので、そこを、まあ、どうにか役場の方々だったり活用しやすいような仕組み作りなどしていただけたらいいなと、私も頑張りたいと思います。はい、ありがとうございます。商店街再生についてはですね、そこにいる田塚さんが非常に百戦錬磨なので、またいろいろお話しいただければと思います。はい、ということで、パネルディスカッションですね、その1、その2終了となります。はい、すいません、最後一言ですね。前半のパネルディスカッションも含めてですけど、やっぱり私たち町民が当たり前すぎて気づかなかった部分を資源として
発掘していただいてというか、そこに光を当てていただいて、そのロッククライミングだったりとかもそうですし、滝巡りとかもそうですし、おそらく今のターゲットは SNS でつながってらっしゃる町外の方だったりが多いかもしれないんですけど、なんか私たち自身が町内のことをもっと知る機会っていうのを設けるのもいいなっていうお話をさっき聞きながら思ってて、例えば子どもさん向けの夏休みの学年活動だったり、そういうのでちょっと滝巡りだったり、なんかお声掛けすると牛島さんとかすごいガイドでしていただけるんじゃないとかないかなとか、なんかそういう体験をなんか子どもたちにさせたいなとかいうのをですね、思いながら聞いておりました。でもう本当今回ですね、10名の方が大和町愛がすごくて、なんかそれが皆さんにですねいい感じで今日伝わったんじゃないかなと思って、大変嬉しいいい機会でした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。以上でパネルディスカッション終了となります。皆さん戻ってください。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。大和マーケットのライアンです。まずこのプレゼンテーションを始める前に、大和ラボ、そしてこのプロジェクトで私とミキをサポートしてくれた皆様に感謝したいと思います。これからもよろしくお願いします。今日の最初発表では2つのことを話します。1つ目は11月の発表会からおとといしたプレマーケットまでの報告です。2つ目は5月から本格的に通大和マーケットについての話します。まず11月の発表会からおとといのプレマーケットまでの報告をします。11月の発表の後、多くの人とつながりはできました。しかし私は日本で実際にイベントを主催するためには何をすればいいかよく分かりませんでした。オーストラリアではとっても簡単で、場所と時間を決めてベンダーを集まるだけでお客さんが来ます。とても簡単です。しかし日本ではそれなりのプロセスやいろんなところとやり取りが必要と分かりました。これは私にとってはカルチャーショックで大きな学びできました。私たちは大和町役場に相談して、まずは小さくプレー大和マーケットを開催することにしました。この日のうちに大和町で のみのうちの後藤さん、関係がある文化の森の後藤さんにお会いしました。後藤さんは文化の森でプレ大和マーケットすること、そして後藤さんの
知識やノウハウを私に教えたことを心よく引き受けてくれました。また、後藤さんが飲みの市で一緒に仕事をしたことがある業者さんの連絡先も教えてくれたので、とても助かりました。それからはお父さんと1週間に1回フォローアップミーティングをして頑張りました。思いはあるけど何をすべきか分からなかった私にとってお父さんは本当に私のヒーローです。そして、ヤマトデシカのヤツラさんに誘ってもらって、中畑いちご農園のマルシェに参加して、ヤマトマーケットをサポートしてくれるベンダーさんにも会いました。そして、おとといの2月23日、プレイヤマトマーケットをしました。16組のベンダーさんが参加してくれて、600人ぐらい以上の人が遊びに来てくれました。天気は午前で雨が少しやったけど、11時から晴れになりました。とっても盛り上がりました。結構心配でしたね。ここからは5月から本格的にするヤマトマーケットについての話をします。1月したミーティングで5月まではあんまり野菜がないことを農家さんから聞きました。私はたくさん野菜があってカラフルなマーケットがしたかったので本格的マーケットは5月27日土曜日にすることにしました。そこからは毎月第4土曜日にするのでぜひ遊びに来てください。今後、ヤマトマーケットがヤマト町の目玉になって、ヤマト町からだけじゃなく、県内、県外、外国から多くの人が来てくれるように期待します。ヤマト町が大好きな私は、もっと多くの人にヤマト体験してもらって、田舎のいいことを伝えます。このヤマトラボでたくさんの人を置いて、日本でプロジェクトをすることもすごく勉強になりました。応援してくれた皆さん、本当にあざっす。
これからも大和町を、これからも大和町を盛り上げるために頑張るので、5月からの大和マーケットも皆さん応援してください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。もう次回の日程も決まってるということで、はい、ぜひですね、またはい、準備に向けて動いていただければと思います。ありがとうございました。未来というタイトルでございます。これから町中の皆様の、お耳に届き、そして心の歌となることを、もう本当に望んでおります。それに向けて、本当に役場の皆様、その他もうたくさんの今回つながった皆様と、ご協力して、向かいたいと思っております。まず、そうですね、この歌に寄せて、うん、とにかくこの美しい自然でも、とても厳しい自然、これに立ち向かって、実は寺崎さん、エコ観光ツーリストの寺崎さん、そして今回のラボのサポーター石井陽子さんのご活動ですね、日々のことをとてもいろいろとお伺いしました。人命救助、そしてもう台風で荒れた土地をもう一度きれいにして、また登山にね、全国から登山に訪れる方々のための準備をし、そうやってその自然と戦いながら、そして共に暮らしていくっていう皆様の姿、そして、30年、100年、もっと先に、この町が素晴らしい未来のお手本になるような町であろうと思っています。なぜなら、自然は私たちを包んでいつもくれているし、そういった思いで私たちも音楽を作っているからです。ですね、そして、ここには平立神社、守り神がいます。豊かな実りがあります。八朔祭りがあります。清和の文楽があります。その清和文楽の何だろう、始まりも私びっくりしました。多分 農業をなさってる方が、その農閑期っていうんですか、にこうやってお面を作って、お人形を作って、こういう文化を作り出そうっていう、これは全国にもないんじゃないか。それを皆さんが守り通して、たくさんの方の思いで外国イタリアにも送って、すごい文化だなって思っています。そういったことも本当に驚きました。そして大地を踏みしめして、信じて進む人がいる、そういうことを感じました。そして、なんかこれちょっと可視化しやすいように書いたんですけど、上の真ん中に石井陽子さんがいます。サポーターさんです。はい、で、その先ほど言った9月に旅行に来た際に、ここもあるんだよ、ここも素敵よって言って全部言ってくださったところに、まず平立神社に行きました。そして陽子さんが所属してらっしゃる、ピエロの会っていうね、先ほど私たち絵本に音楽つけるコンサート20年やってるんですけど、こうやってね、絵本の読み聞かせしてる方々がいるんだよって、そこで、そこの図書館、まずは大和町図書館にお邪魔しました。そこで、まあ、プレゼンテーションというんでしょうか、そういったコンサートをちょっとさせていただいたりしました。はい、そこのホールですとか、とにかくそういったコンサートとか子どもたちと一緒に集える場所がこんなにあるんだと、でそれちょっと活用していただきたいなと、私たち来ますよっていう感じです。それで、うん、そういったところも見ました。そしてこの文化の郷土の歴史を、ずっとつないでらっしゃる田上さんはじめの方々の物語をたくさん読みました。はい、でそういったことと、あと福岡市のお話ですと、ちょっと中野博之さんってちょっと書いとるんですけどですね、この方がさっきの福岡市で九州村市場という大きなですね、マルシェをなさってたんですよね。そこに八朔の作り山をですね、作り物を毎年5年間、そして大和町の特産品を紹介する、それを平戸にまで運ぶと、もういろんな、そして台湾の方々ともつながってるっていうことを中野さんと、
最初お話しした時におっしゃってました。コロナで行けなかったけどね、またつながるからねって、大和町と台湾またつなげるからねって、もうみきちゃんも頑張ってきてって、もうビジョンズさん頑張ってきてって言われました、まあ朝日放送の方でラジオ番組もやってらっしゃいます。どんどん宣伝してくださると思ってます。そして、陽子さんと寺崎さんの九州赤稜トレイルですよね。こんなことをとにかく全てを歌に盛り込みました。それではお送りしたいと思います。陽子さんお願いします。皆様お願いいたします。皆様お手元に歌詞をお持ちの方はよかったらなんかちょっと口ずさんでいただけるとすごい嬉しいです。どうぞどうぞ。そうですね、ふっかけ松キャンプ場を泊まった時に、そう虹が出たんですよ、虹が。でその時 の, こ, の, こちら今映像を映させてもらうのって、私たち家族でも撮った家族写真です。はい、なんかもう生の私たちがこう感じたことをちょっと映像でもお届けできればと思います。ではではよろしくお願いします。今日はね、特別バージョンでちょっとエンディングのところからやりましょう、陽子さん。頑張ってー。地図にはない道僕らはたどり記した光の方を指す羅針盤、美しき峰目指し行くものへ、輝く虹目指し行くものへ、you
皆様でもおかげで本当この歌が出来上がりました。何かの形で皆さんにお届けしていきます。どうもありがとうございました。皆様ありがとうございました。大きな拍手を。そして相棒でございます、ビジョンズのベーシストオンビーフ間村清です。よろしくお願いいたします。今後も夫婦で大和町にお邪魔いたします。ありがとうございました。そして元薩摩屋さんにはこのグランドピアノを提供していただくなんて本当にもう感無量でございます。今お仕事でお忙しいと思うんですけども、本当に皆様のおかげです。今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございました。お願いします。イエーイ。はい、塚本さんはじめ皆様ありがとうございました。なんかもうエンディングの感じですね。はい、素晴らしい雰囲気を皆さんで作ることができていると思います。ありがとうございます。はい、ではですね、プログラムとしては一旦以上になります。で、最後エンディングですね。こちらからまず今日の10名のオーナーの皆さんに対して田塚さんの方から公表をしていただくのと、その後ですね、皆さんにちょっとよもしよければ集合写真を作りたいと思っております。で、その後ですね、今日の参加された皆さん向けのアンケートがありまして、そちらもですね、ご協力を後ほどお願いできればと思います。では田塚さんの方から公表ということでよろしいでしょうか。はい、再び田塚と申します。皆様本当に10名のプロジェクトオーナーの皆様本当にお疲れ様でございました。前座を務めさせていただいて非常に光栄でございました。そうですね、なんか私がその公表なんかできる立場では全くないんですけれども、なので皆様の発表とかパネルディスカッションを伺ったその感想を少しお話しできればというふうに思っております。そうですね、じゃあ順どんな、じゃあこのチラシの上からあいうえお順ですね、はい、あいうえお順でと思いますけれども、そうですね、天野さんはまずまずタイトルが難しいということで、情報通信技術 ICT IoT、僕は顔文字に見えましたを使って、大和町を記録するということで、いやこれむちゃくちゃすごく大事なことだなというふうに思っておりまして、人口減少が続くその地域の中で、移住者とか U ターンとかを増やしていくこととか、できるだけ高校卒業者とも地元で働ける生活できるような環境を整えていこうということがよく言われると思います。でこれはいろんな見方があると思うんですけれども、一つその地域社会のを維持するとかインフラを維持するという一つの手段として考えるとするならば、こういった IoT とかをうまく活用して、減っていく人が、減っていく中でも地域社会がちゃんと維持できるように、少ない人でもこの社会を維持できるような、そういった仕組みを作っていくという意味では、もちろんその移住者とか U ターンとか地域出ていくのを少なくするということと同じぐらい大事なことなんじゃないかなというふうに思って聞いておりました。いろんなセンサーがあって僕もすごい楽しいなと思って見てますので、ああいうものをうまく活用しながら地域の社会の維持ができていくといいんじゃないかなというふうに思っておりました。で、井上さんですね、巫女の承継プロジェクトということで、はい、まずは私 の, 失敗談のところをの場をしっかりと清めていただいて、他の皆さん、その後の皆さんがすごい発表しやすかったんじゃないかなと思いますけれども、発表聞いてですね、一つ思ったのが、巫女の伝統を継承するってなると、巫女前を継承するってなると、どうしてもこう過去をしっかりと継承しようという意識が過去に向いてしまうと思うんですけれども、今日こう前に来られていた継承者の候補の方ですかねとかは、もうまさにこれから の, 大和町とかこの地域を支えていかれる世代だと思います。なので伝統の継承とかなると、なんかその過去のことを認識が向きがちなんですけど、実はそれはあくまでもその将来を見据えたものなんだなと
ということをなんかあの発表を伺いながら思ったところでございます。上村さんはあのジビエということで、あの僕もあの皆さんの発表の中あの食べさせていただいて非常に恐縮だったんですけれども、あのすごくあの美味しくて、でジビエってあの全国でやっぱり取り組まれてるんですよね。鳥獣被害ということで全国やるんですけれども、なかなかこう差別化が難しいということがあの一番の問題にありました。で、まあ、あと品質もその何でしょうね、その飼育環境はもちろんあの管理されているわけでもないので、あのブランドとか商品のクオリティを保つということがすごく難しいので、差別化しにくいということがあるんですけれども、まあ、そこにスパイスをうまく絡ませて、でしかもあのいろんなスパイスがあって、しかも世界各国ですね、フランスの鹿の料理とか、はい、っていう風になってくると、なんか全国で言われているジビエからいきなりこの大和町でしか食べられないあのジビエに変わると、これは本当に差別化ができて、あの大和町に来ないと食べれないので生きてしまうということで、はい、ございます。はい、僕も全部種類に食べさせていただきありがとうございます。で牛島さんですね、はい、あで、まあ、これまであのお米とかを、まあ、作っていらっしゃったということで、はい、まあ、今はあのちょっとそれがあのストップしているということなんですけれども、あの牛島さんの話を聞いてて一番印象に残ったのは、あの牛島さんの話の中では常にこう地域 の, あの、まあ、観光とかあの林業とか農業とかそちらの方がメインだったんですけれども、なぜあの大和町に縁を持たれたのかという話をすると、結局大和町の人とつながっていたというような話がありました。で本当に大和町すごい自然が綺麗で豊かで、あの歴史的にもあの本当に何ですかね、まあ、日本だけじゃなく世界中に発信できるものがあると思うんですけれども、なんかそれがあるがゆえになんか そっちの方に注目が行きがちなんですが、あのそれをやっぱり支えてこられたこの大和町の人々がいたからこそ、やっぱり牛島さんとかも今ここにあのいらっしゃってるんだろうなというふうに思ったところでございます。はい、でコオロギさん、画家の、はい、コオロギさんで、まあ、中学まであの大和町にいらっしゃったということで、 あそこにあの油絵とかありますけども、あの本当にすごいなとあの思いまして、あのやっぱりこうあの地元にずっといて、でしかもこう野菜がたくさんあるところだと、こうなんですかね、まあ、栄養価とか、味とかですかね、量とか価格とか、なんかそういったいわゆるその産業として産品として見てしまいがちなんですけど、それをこうデザインとかそのカラフルさとかであの表現をされたというのは、まさにこうあの外から目線であのでしかもその美術とか芸術という業界もちょっとあの斜め上からというか、そういったところからの視点の賜物だったなじゃないかなというふうに思ったところでございます。はい、で塚本さんは先ほど最後あの歌を作っていただいて、最後本当にこの会場が一体となってあのなったなというふうにあの思っておりまして、でしかもやっぱりその歌詞も本当に大和町のことをあの 歌われていたというふうに思って聞いておりました。で、あのまあ、世界各国いろんな、ね、あの文化がありますけれども、文字を持たない文化をのあるところでも、そういったところが歴史を残すためには必ず歌で残していっているんですね。やっぱり歌になるとあの文字だと覚えられないけど、歌にしてメロディーにするとそれが覚えられるので、あの代々あのその地域の歴史が継承されるということもありますが、まさにそういったあのところなんじゃないかなというふうに思いまして、あのもちろんそれは歴史を知るということもありますし、あの地域の人たちがそれで一体となれるという、まあ、そういったあの、まあ、まさにメロディーの力だなと思って聞いておりました。はい、で藤川さんはアイス屋さんを作りたいということで U ターンであの帰ってこられて、でまさにこう若者らしいあのデザインとかあの切り口で、発信されてて、で結構あのお店もあの若い人たちが結構県外とかから集まってらっしゃるということで、非常に楽しいなと思って聞いておりました。で、ライアンさんはこの前ちょうど大和町のマーケットをされたということで、はい、あのお疲れ様でございました。で
なんかオーストラリアではもっと簡単にできるのにというのは非常にそれはライアンさん の、ま、だ発見だったと思うんですけれども、逆にこれは地域の人にとっても学びかなと思いまして、なんかずっとやっぱりこう、ね、地域にいるといろんな手続きが必要なものだという思い込みでイベント運営これまでされてきたと思うんですけど、なんかオーストラリアでそんだけ簡単でできるんだったらうちもでなんかはしょれるところが あるんじゃないかということで、もっとこう気軽にこういったイベントができるようになる、そんな先頭を切っていただいたんじゃないかなというふうに思ったところです。で、山本さんはクライミングということで、これもまさに外から目線だなと、地元の人からするともう運転中見ても何も気づかない岩を、あ、これはいけるということでコーディネートして、でそれをまさにインターネットで外からお客さんを呼んできて、一つの、まあ、観光産業にしていくということだと思います。でこういったのはやっぱ2つの要素が必要だなと思いまして、まさに山本さんのようなそういう目線を持っている方と、それあとはそのこの地域の本当何千年何億年にわたるそういった地域の歴史ですね、でそういったものがこの地形を生み出していると、その2つがうまくこう重なることによって新しい産業が生まれ、人が外からもやってきてくれると、そういったことなんじゃないかなというふうに思って聞いておりました。最後、吉山さんですけれども、もう発表がすごくストーリーが綺麗で、つい聞き入ってしまいまして、5月から移住されるということだったと、はい、またぜひハーブの一つの産業としてやっていきたいということもおっしゃってたと思いますので、まあ、そんな近い未来も楽しみにしたいなというふうに思いますし、まあ、そんな近い未来が実現するためにも、まずはクラウドファンディングで皆さんに募集を呼びかけてらっしゃったと思いますので、また公開されたらぜひ皆さんも何かしらのご支援をいただけると、みんなで見たい大和町の未来がに近づくんじゃないかなというふうに思ったところです。はい、ということで、なんか一人一人大変恐縮ながら感想を述べさせていただきましたけれども、まあ、今回の大和ラボをこうやって拝見をしてすごく思ったことが2つありまして、1つは課長もおっしゃってましたけれども、この場に一応今日発表会みたいなそういう位置づけだと思うんですが、この発表会に至る過程でそれぞれのプロジェクトオーナーが一緒に何か新しいものを作っていたりとか、そういったものが生まれていると、でこれはすごく、まあ、これヤマトラボがあったからこそ生まれたことなんじゃないかなというふうに思っております。で、もう一つはこの地域に今まで当たり前にあったものを面白がって新しくプロジェクトにしていかれる方がすごく多い町だなというふうに思いました。で、初めこの募集をする前ですね、はい、募集をする前に10名来るかなと、厳しいかなというふうな心配もかなりしていたんですけれども、蓋を開けたらそれ以上の方が来ていただいていて、しかも本当にいろんな切り口で、まあ、今回は残念ながらこう漏れてしまった方々も含めてなんですけれども、本当にもう美術から体育から、まあ、音楽からなんか学校の授業で行くと、もうこの集まった方々で一つのなんか時間割ができてしまうぐらいのいろんな分野からこの大和町を捉えた企画が生まれてきていて、本当にすごいなというふうに感じたところでございます。で、僕は冒頭でこの残っていく街、発展して残っていく街と衰退していく街を分けるのはその地域の寛容性でしたという、まあ、そういった研究の発表も紹介をさせていただきましたけれども、まさにこの大和町は今ここにあるもの、当たり前にあるものを新しい形で発信をしていったり、プロジェクトにしていったりとか、まあ、そういったものがもうちょっときっかけがあればポコポコっと出てくるっていうのはめちゃくちゃ寛容性の高い町なんだなというふうに感じたところでございます。今年はまだ1年目ということでございますが、これがもし仮に10年続くとものすごいエネルギーだなというふうに思いまして、まだ1年目ではございますが、ここから大和ラボが、きっかけとなっていろんなプロジェクトが生まれていくことを楽しみにしておりますので、
はい、そんな希望を私の、はい、なんか好評的なものに変えさせていただければなというふうに思います。はい、ということでプロジェクトオーナーの皆様はもちろんですけれども、サポーターの皆様、そして今日ここにお越しいただいている方、そして、残念ながら、来れなかった大和町を愛する皆様の、ご発展とを申し上げて、これで、はい、挨拶させていただければなと思います。ありがとうございました。はい、田塚さんありがとうございました。途中でですね、もう田塚さん早く終われみたいなブーが来ましたけど、はい、しっかりまくりいただいてありがとうございました。ですね、今田塚さんからもあったんですけど、今回大和ラボの取り組みですね、やっぱ行政が主体になっていて先導している取り組みで、でもしですね、この大和ラボ皆さんがこれはいい取り組みだと思われて、でぜひ継続してほしいと思われてあればですね、やっぱり町民の皆さんの声があれば、役場も動きますので、いかがですか、大和ラボ皆さん、まあ、役場の事業の言い方ですけど、役場の事業ってどうしても単年度になってしまうので、今年の大和ラボも一旦今年度で区切りをつけて、で来年度のことはまだっていう感じなんですけど、どうですか皆さん、来年度以降、この大和ラボみたいな取り組みを続けていきたい、続けてほしいと思われますか、いかがですか。はい、ありがとうございます。担当の品川さんとか長崎課長とかもですね、一生懸命進めていらっしゃいますので、きっとですね、来年度も、まあ、いい形で皆さんにお届けできるかと思います。